はい。Allora, vedi che caro. E ho henno che機械もなぬいらぬいけろはいにといねめけらおかびおわありゃえごへんのけいけら機械もなぬいらぬいけろはいにといねめけらおかびおわ占い本